こんにちは、プロドリフチャンネルです。春になるとこのちっちゃな可愛い青い花が咲く忘れな草がとても素敵な状態です。本当の名前はミオティスというのですが、ミオティスというよりは忘れな草の方が名前が通っているような気がします。お日様が大好きですから、よく日の当たるところ、水は乾いたら肥料は長く花が咲くので、定期的に月2、3回水溶性の肥料をやってください。それとポットのままでは大きくなれないので、購入したら一回りか二回り大きな植木鉢に植えたり庭に植えてください。それともう一つ、こぼれ種でも来年芽がいっぱい出てくるので、それを育ててみるという楽しみもあります。丈夫で育てやすい忘れな草、ぜひ皆さん挑戦してみてください。花色も青だけではなく白やピンクもあります。